ビザ免除でタイに入国する場合も、それ以外に必要になるものが、タイ大使館に電話をしてみました。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今回はタイへのノービザ渡航が正式に許可されたというお話をさせていただきます。今回のポイントは、ノービザ渡航は許可されたわけなんですが、ノービザ渡航で滞在できる日数、これに関しては情報がまちまちだったりしますので、そちらに関して大使館に問い合わせをしましたので、分かってきたことをお話しします。また、ノービザ渡航での準備に必要なものに関してもお伝えしていきます。今回の情報はタイへのノービザ渡航に関してのものなんですが、今後状況が良くなってくると、他の国もだんだん行くことができるようになってくると思うので、そういった時にどういった手続きが必要なのか、そういったことを知る上でも参考になると思いますので、ぜひご覧ください。ただ、今世界はコロナの変異種のことで大変な状況ですので、この動画はぜひタイに行ってくださいと推奨するものではありません。ただ、海外渡航は復活してほしいという気持ちはありますし、タイへ行く必要がある人もいらっしゃると思いますし、今後の世界の動向を探る上でも、海外の渡航情報をお伝えしていきたいと思います。この動画を見た後では、2021年、タイへの渡航に関しての知識が深まっていると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のことや旅のこと、最新情報いろいろとお伝えしています。これからもお役に立つような情報を配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは見ていきましょう。東京にあるタイ大使館のホームページになります。日本から観光目的の渡航者はタイへの入国が可能となりましたとあります。特別観光ビザと観光ビザ所持者、またビザ免除対象国の渡航者は日本からタイへの入国が可能になりました。少し解読が難しいんですが、まず特別観光ビザと観光ビザ、こちらを持っている人は日本からタイへの入国ができるということです。また、ビザ免除対象国というのがあるんですが、後からお見せしようと思いますが、こちらビザ免除対象国は日本も含まれています。ビザ免除対象国の渡航者は、要するに日本人であったとしても、他の国であったとしても、ビザ免除対象国である場合、日本からタイへのビザ免除での入国が可能になりましたということになるかと思います。特別観光ビザと観光ビザという言葉が出てきましたので、ノービザのことの前にこちらのことをお伝えさせていただきます。まず特別観光ビザなんですが、滞在期限は90日間になります。その後2回までイミグレーションでビザの更新を申請することができます。90日、90日、90日ということで270日間滞在することができます。ただ、ここで気をつけなければいけないのが、特別観光ビザの場合、30日以上の滞在であることが必要となります。ですので、短期での滞在の場合は、特別観光ビザは使えないということになります。そしてもう一つ、観光ビザに関して、滞在日数は入国日から60日間滞在が可能になります。延長は1回のみ30日の滞在期限延長の申請ができますので、90日間滞在することができるようになります。こちら特別観光ビザや観光ビザのことについて必要な書類ですとか手続きなどに関して他の動画で解説してますので、そちら概要欄にリンクを貼っておきますので、ご興味のある方は参考にしていただければと思います。そしてこの特別観光ビザ、観光ビザ、ビザ免除に関してなんですが、全てにおいてタイ入国後の14日間の隔離と入国前に入国許可証の取得が必要となります。こちらの手続きに関しても他の動画で解説してますので、そちらも概要欄に載せておきます。そしてこちら東京のタイ大使館のホームページの別ページになるんですが、こちらにノービザのことが詳しく書かれているんですが、こちらの内容を読みますね。下記の国籍の旅券保持者は、下記の国籍とは先ほど出てきたビザ免除対象国ですね。ビザ免除対象国のリストに関して、こちらのページの下の方にずらっと国名が並んでいます。もちろん日本もその中に入っています。下記の国籍の旅券保持者は、タイへの入国が観光目的の場合に限り、1回の入国につき30日以内の観光であれば、ビザ取得は必要としませんとあります。ここまでは分かりやすいじゃないですか。30日までは観光で滞在できるんだなということが分かると思うんですが、その次の文章を読みます。2020年12月22日から2021年9月30日までの間は、30日間滞在が許可される観光ビザ免除は45日間滞在が許可されますとあります。って思いません？
30日間滞在が許可される観光ビザ免除は45日間滞在が許可されます。皆さんどう思います？ビザ免除で入国して滞在できるのは30日だと思います？ 45 日だと思います？何度かこの文章を読み返してみたんですけど、もともとはビザの免除は30日間滞在だけれども、その30日間滞在が許可される観光ビザ免除というものは45日間滞在ができますよ。要するに45日は滞在できますよっていうことなんだなとそう思ったんですね。それでは次のパラグラフを読んでみます。ここでまた少し混乱することになるんですけど、観光ビザ免除を使用してタイに入国する観光客は入国時以下の条件を満たしている必要があります。パスポートの入国期限が入国日から数えて6ヶ月以上であること。ここまでは大丈夫ですよね。1人当たり1万バーツ、1家族当たり2万バーツ相当の現金や資金を所持していること。なので、1人当たり3万5千円、1家族当たり7万円ぐらいの現金を資金として所持していることということになります。ここまでも大丈夫ですよね。で、次なんですよ。30日以内に出国することが確認できること。例、航空券、電車、バス、船のチケットなど。やっぱ30日なのって思いません？ここでですね、東京にあるタイ大使館に電話をしてみました。何日までビザ免除でタイに滞在できるんですかということを聞きましたところ、45日ですという回答が返ってきました。そして、それでは45日間の航空機のチケットを取って大丈夫なんですねと聞きましたら、はい、大丈夫ですという回答が返ってきました。なので、45日の可能性が高いです。ただ、このチャンネルを見ていただいている方からコメントをいただいたんですが、大阪のタイ大使館に連絡したところ、30日という回答が返ってきたらしいんですね。そこで私も大阪のタイ大使館に電話をしてみたんですが、残念ながらうまく電話がつながりませんでした。ですので、こちらに関しては来週しっかりと確認したいと思います。そしてそちらが分かり次第、また動画でお伝えさせていただきます。またですね、このビザ免除でタイに入国する場合も、タイ入国後の14日間の隔離と入国許可証の取得が必要ということがあるんですが、それ以外に必要になるものがあります。例えばコロナ保険ですとか、14日間タイで隔離をするためのホテル、こちらに料金を支払った領収書、それ以外にも健康証明書や陰性証明書なども必要になってくるはずです。ここの中で一番難しいのはコロナ保険になると思います。こちらもタイ大使館に確認しましたところ、一番スムーズで問題がないのはタイにある保険会社でコロナ保険を取得してくださいということでした。ですのでインターネット経由でタイの保険会社に連絡をしてコロナ保険を取得する必要があるようです。ただ、どこのコロナ保険を使えばいいか、どういった保険会社があるかってわからないじゃないですか。ですので、今、大使館にリストを送ってもらっているところです。来週中にはコロナ保険の会社のリストが送られてくる予定ですので、そちらも送られてき次第動画でお伝えさせていただきます。ただ、ここで一つ、タイでもコロナの新規感染者が増え出しています。この状況によっては、現在はタイ政府はウェルカムの状態ですが、感染者が増えすぎると、渡航許可が取りやめになる可能性も出てきますので、現在のタイのコロナの状況を確認してみました。こちら、バンコク州法12月24日の記事になります。新型コロナウイルス感染症対策センターは、12月24日、新たに国内感染58人を含む67人の感染が確認されたと発表した。また、同センターによれば、国内全域を対象とした移動制限措置の実施は今のところ予定されていないというところになります。このタイでのコロナの新規感染者に関して、現在は休校になっている学校などもあり、タイ政府としては1月の初旬までコロナが蔓延しているところに焦点を絞って、ショップのオープンや市場のオープンなどに制限をかけて、コロナの抑え込みにかかっているようなんですね。なぜ1月の初旬かというと、コロナの新規感染者数が増え出してから1月の初旬あたりがちょうど2週間くらいなんですね。ですので2週間で封じ込めにかかっているというような状況のようでございます。タイへの渡航に関しては1月の初旬あたりのタイの様子を見ることによって行けるかどうかの判断がしやすくなるんじゃないかと思っています。そちらのコロナの情報も随時お伝えしていきます。今回はタイへのノービザ渡航で現在分かっていることについてお話しさせていただきました。タイへのノービザ渡航に関してはタイに滞在できる期間は東京にあるタイ大使館に聞いたところでは45日という回答でございました。
ですので45日の可能性は高いんですが、間違いがないようにもう少しリサーチしてきちんと正確な日数をお伝えできればと思います。またタイへ行くためのコロナ保険に関しましても、申請しやすい情報、そちらを取得次第お伝えしていこうと思います。それ以外のタイへのノービザでの渡航に関しての準備に関しましては、こちらの動画で詳しく説明していますので、参考にしていただければと思います。いつもいいねとコメントをいただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張っていきますので、良ければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。